以前訪問した豊富の矢印組み込み、取り直しに行ってきました。こちらの交差点はもともと5つの組み込みがありましたが、数年前1つのみになりました。国道2号下りから、国道262号に右折する信号のみ組み込みです。国道2号側は右折車両分離方式ですが、全方向常時左折可のため、左折矢印はないです。上を通る高架は、山陽自動車道です。